あの。いや。英雄さん。 全ての邪妖は私が滅ぼす。指揮のもとへ行きたいが、どうも静かすぎる。気をつけて進軍しよう。 勝ったか、刹那。ここで一気に勝負を決める。やはり罠だったか。一旦本陣へ戻ろう。当時味方をできる限り救出するんだ。 敵の今日を突く。卑怯と言われようと、この先へは行かせん。お前たちは何も知らぬ。指揮の目的、この世界の真実を話さなきゃ分かるはずはない。そう教えてくれたのは指揮なんだ。確かに指揮にも責任があったんだろうな。 力を見せしましょう。
日本人を守りながら戦う。攻撃だ。そんな甘い戦い方は通用しない。一丸となって四季の陣に突っ込む。みんな最後の力を俺に預けてくれ。この世界を救える狩りの時間だ。私はしない。 好きだ。あの方を守り抜く。そうか。四季にも心から協力してくれるやつがいるんだな。よし、いい感じだ。お見事です。これで流れも変わるでしょう。 俺は覚悟を決めた。力を貸してくれる仲間もできた。その神代わりとしては喜ばしいけど、お前を見せるわけにはいかない。だろうな。だから力で決着をつけよう。私の本気をお見せします。いい流れですよ。 この調子で。いい流れですよ。楽しそうですね。楽しそうですね。頑張ってくださいね。お仕置きです。解除します。逃げ場はありません。 壊します。外しませんよ。これで終わり。私こそ世界最強の騎士だ。無双の騎士っていうとこだっけ。恨まないで。出てきたあんたが悪いんだ。すまない。仁義は俺がもらう。謝るのは私の方だ。すまない。お前を守ってやれなかった。いいんだ。いいんだよ、四季。 代々の王を守りし仁義を。我に異界の力を捧げよ。温かい、これがみんなの思いか。清らなる泉よ、そして仁義よ。新たな王が命じる。 汝らが誠の力で雨土にあまねく祝福をもたらせ。泉は俺を受け入れてくれた。あなたたちのおかげだ。ありがとう。今こそ恩を返す時だ。頼む、異界への道を開いてくれ。 みんながあるべき場所へ戻れるように、なすべきことをなせるように。俺は永遠に守り続ける。 あなたたちが守ってくれたこの世界を。 異界のコンサート。
盛況のうちに終わったようですね。少しは活躍できたかな。英雄って呼ばれるのは気恥ずかしかったけどね。錬金術の力、この世界でも役に立ちました。That was strange indeed, but I didn't join.